レバナスで10を手に入れる。レバレッジ投資家、いちきです。本日もよろしくお願いいたします。さあ、今日なんですけれどもね、雑談動画ということで、金持ち父さん、貧乏父さん、皆さん読まれたことありますかということでね、私も若い時にね、読んで、感銘を受けたロバート清崎氏の有名なね、大ヒットベストセラー作品と、いうことになっているんですけれども、まあ、こちらのね、本を読んでも、資産家にはね、なれないんだなという理由が、なんとなくね、分かった気がするということで、こちらの方をね、テーマに今日はお話しさせていただきたいと思います。それでは、スタートです。時を遡ること、30年ぐらい前だと思うんですけれど、私はね、本屋さんの方でパッとね、目にしたのが、金持ち父さん、貧乏父さんということでね、その時、その本を購入しまして読みました。そしたらね、現実のね、社会はもうラットレースだと、そのラットレースからね、いち早くね、抜けていかないといけないんだと、そしてね、その労働者からの立場からね、脱却して、ビジネスオーナーになったり、投資家になったりしないといけないんだっていうようなことが、まあ、書かれていた本が、まあ、金持ち父さん、貧乏父さんというね、ことになっておりまして、その時もね、私もその本を読んで感銘を受けてね、私も早くね、ラットレースから抜け出して、していかないといけないというふうにね、考えていたわけなんですよね。ですけれど、そのね、金持ち父さん、貧乏父さん、まあこれ、どう理解するかにもね、よるんですけれど、当時の私の理解力ではこういうね、理解だったんですね。それは何かと言いますと、まずはね、まあ資産を購入していかないとダメですから、資産を購入するために、まあロバート清崎氏が言うのは株でお金を運用して、運用益が出たら、不動産を購入していくというね、手法が描かれていたと思うんですよね。そしてそのね、株式の運用というのは信用取引を使って、まあ、バンバントレードをして、キャッシュをね、どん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 生み出していきながら、不動産を購入していくというようなやり方だったんですよね。そうなんです。要は、私が30年ぐらい前にね、見た金持ち父さん、貧乏父さんの中で描かれていたことは、レバレッジをかけるということなんですけれど、その当時のレバレッジっていうのが、借金ということになるわけですね。結果、株式の信用取引って言うても、証拠金を預けて、その証拠金の何倍ものね、資金で株式をね、売買するということになってきますから、結果、お金は借りていますよね。そして、まあ、そのね、できたキャッシュ頭金入れて不動産購入ローンをかける、そしてそれをどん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 膨らましていくということだったんですね。今から考えますと、そらちょっとそのレバレッジのかけ方っていうのは、普通の人じゃなかなかね、はい、成功しないんじゃないかと。まず株式の売買だけでも信用取引 CFD の取引で資金を稼ぎ出していくっていうのがね、やはり無理ゲーですよね。普通の一般の人だと、まあ、どこかで焼かれてしまうということにね、なってしまいますので、今ね、30年前のね、このロバート清崎氏のね、本を読んだ時にね、多分30年は経たないと思うんですけどね、30年ちょいね、手前ぐらいで見た時に、あ、やっぱりね、当時は感銘を受けた内容だったんですけれど、まあ、株式、そして不動産、まあ、借金して購入する、それはやっぱりね、無理で、本っていうのは全世界中でね、大ベストセラーになったんですけれど、結果、それを見て成功した人たちっていうのは、まあ、ごくわずかだというね、ことです。ただ、あの本の中に書かれている、労働収入から資産収入へのシフトっていうのはね、すごくね、重要なことかなというふうに思うわけですよね。そして、まあ、約30年経った今、ここに私がタイムスリップしてきたということでね、どんとね、現実の世界にね、なった、今となってはね、レバレッジっていうのが変わったレバレッジが登場していたわけですね。30年前、20年前のレバレッジっていうのは借金でしかなかったんですけれど、今はね、レバナスとかね、ソクル、レバレッジ型の商品があるんですけれど、これ借金なのかっていうと、このレバナスの中で、まあ先物などをね、まあ取引したりとか、SOXL の方で、まあ先物を取引して、そこでのレバレッジはかかってますけれど、この商品自体は私たち買い取りなんですよね。
ということになってくるんで、私たちが借金をして商品を買うわけではないと。我々は現実のお金、円とドルを使って、そのレバナス、ソクルというレバレッジ型の商品を買い取るということがね、できるようになったと。これは借金をして、現物の株式、現物の投資信託、現物の ETF 商品を購入するわけではなくて、自分の持ってるお金でレバレッジ型の商品を購入するということができたんで、今までになかったレバレッジ商品っていうのがね、最近ね、出てきたわけですね。まあ最近っていう言い方をすると、なぜかというと、SOXL だったら2016年ぐらいから運用されてるんですかね。そしてレバナスは、約5年前から運用されているということなんですけれども、これらね、商品っていうのを簡単に買えるようになってるっていうのは最近だと思うんですね。ネット証券が出てくる前っていうのは、海外の株式を買おうと思いますと、ネット証券が出る前っていうのは、証券会社さんが空いている営業日のその日の16時までに、窓口に行って注文するか、もしくは電話でね、買いの注文、売りの注文をしないといけないと。アメリカのマーケットが開いてる時にリアルタイムで買えなかったということなんですね。それが最近、まあ何年ぐらい前からなんでしょうかね。ネット証券っていうのが出てきて、そして今スマホで、パソコンでもう簡単にね、アメリカのマーケットが開いてる時にリアルタイムで注文できるようになったっていうのは、ここ数年のことじゃないのかなと思うんですよね。ここでね、技術革新があったわけですよね。昔のレバレッジ借金と今のレバレッジ借金しなくていいレバレッジが出てきた。そして、それらの売り買いをタイムリーにできる環境がやっと整ったということになったわけですね。ということは20年前30年前で今と同じようなことができるのかと、 SOXL をねデイトレできるのかっていうとできない環境だったけれど、今はできるようになった。今まで金持ち父さん貧乏父さんを見てね、その手法を流用しようとしても現実的にね、そのインフラ環境が整ってなかったということがあったんですね。だから貧乏父さん金持ち父さんの本を読んで、その内容を理解している人たちの多くが資産家にね、なれなかったということになったわけなんですけれど、時は満ちました。ということでね、はい、その環境が整いましたんで、現物のね、SOXL を取引しまして、ドルをどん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 稼いでいって、その稼いだドルをレバナスに入れていくというね、ことが可能になったわけですよね。そして、SOXL で大きくね、リグった時には、現金で不動産を購入できるという時代になったということに、なりますので、今まではロバート清崎氏の考え方っていうのは理論ではあったとしても、それを実践することがなかなか難しかった。特殊な能力を持った人たちしか実践できなかったんですけれど、ロバート清崎氏が言っていた手法をね、我々誰でもがね、できるレベルまで現実がやっと追いついたということになってきたわけですね。そこで、いやけれど短期売買とかしたあかんの違うんだと。S&P500 でも売ったり買ったりしてたら結果パフォーマンス落とすからガチをしてたらいいん違うのと、伊豆さんもそう言っとったやんっていうね話になるんですよね。そうなんです。普通の人は売買すると資産を減らすということがあるんですけれど、現物の SOXL トップ級ですと減らさないんですよね。なぜか安い時に買って高くなるまでガチをするという手法が取れるからなんですよね。そうすると自分が買った時よりも高くなってから売る、そしてまた値段が下がったら買うというね、これを繰り返していけばいいだけの話なんですよね。そんなん繰り上げ償還受けたらどうすんのという方もいるかもしれませんけれど、今は2023年、2022年に SOXL は 91.6% 下落しました。ですけれども繰り上げ償還なんて全く来なかった。それどころかその時の純資産総額でも4000億ありましたし、1日の取引っていうのは億単位の取引がなされていたということになりますので、 SOXL トップ級は繰り上げ償還の来ない ETF 商品とね、断言してもいいというのが、まあ、2022年に証明されたわけですよね。だったら、どこまで値段が落ちたとしてもガチをしていればそのうち
株価が回復するということになったんで、短期の取引をしていたとしてもマイナスのトータルリターンが出ている時に売らなければ必ず勝てるというね、法則が成り立ったわけですよ。これによりまして、少々下手な人が高値上掴みをしたとしてもしっかりと利益が乗るまで我慢さえしていればね、資産を無限に増やしていくということが可能になったんで、これをもちましてアメリカの株式で売買をしながらドルを貯めていって、そのドル、貯まったドルでレバナンスを買ったり、また次の暴落が来た時に安くなった SXL を購入したり、ドルが大量になってきて MMF などに預けていたとしても、まあまだまだねドルがどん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 増えていた時には日本の中古不動産を購入する、しかもキャッシュでということがねできるようになったわけですよね。無担保の不動産持ってるってすごくね優秀な資産です。いざとなったらね、これ売却したら利益も乗ってきますし、売却しなくてもねこれを担保に銀行からお金を借りるというようなこともできると、資産っていうのはねありとあらゆることをね、考えていくと、まあ、自分の資産をまあ無限に増やしていける可能性がね、できてくるということがあります。ただまあ今となっては銀行からねお金を引っ張って仕事をするとか、投資資金に回していくなんていうことはね一切しなくていいなと、 SOXL の短期の取引をね、まあ、してるだけで十分だなというね時代になったということになりますのでね、やっぱりね、ロバート清崎氏の言っていた信用取引はできないけれど株の取引をすることによって資産を倍増させていくことは加速化するということが現実にね我々一般人にでもねできるようになったと、それはひとえに現物の SOXL の取引、これがタイムリーにねできる時代になったからだということになりましたので、過去金持ち父さん貧乏父さんを呼んでね、よし俺もね金持ち父さんになってやろうと思われた方、けれどもそれで一旦挫折した方、時は満ちました。再度その手法を持ちまして、今のね、現社会で、しっかりと資産を形成していける時代になりましたのでね、しっかりとね、はい、資産を形成していきましょう。さあ、今日もね、アメリカのマーケットは開きます。22時からライブ放送の方をかけまして、デイトレードの方を完結していきたいなと。まあ、その前に今日は、持ち越しのソクルがありますので、できたらソクルを今日購入してプラスしてね、売りの方にねぶつけていきたいなと。金曜日に持ち越しているソクルを売ってしまいますと、もう今日はね今日仕入れて、売るというね作業ができなくなってしまいますね。1日1回しかね私は売りはしないというふうにもねデイトレの中で決めましたので、まあできたらね、はい、低いところから始まってまずは買えて、そして、その購入したね、ソクルを売りぶつけれればね最高だということで、ライブ放送いつも通りね22時からかけますので、ライブ放送の方でねお待ちしております。最後までご視聴ありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。さようなら。